建物の外壁にぶら下がってエアコンを持ち、直接接しする姿は中国では珍しいことではないそうですが、作業員が窓枠にギリギリで立って外壁にドリルで穴を開け始めます。そもそも最初から接しスペースを作れば、このように危険に接しする必要もないのですが、もともとスペース自体が閉鎖されている建物が多いそうです。まさにコスト削減のためですが、窓やドアが設置された空間は法的に室内面積に含まれて追加費用が発生するためです。このように建物の構造に損傷を与えるのも問題ですが、これが安全かどうかさえ疑問ですね。